こんにちは、ゲームイズ規則店です。はい、皆さんこんにちは、シロです。というわけで、はい、急遽オリエンタルトラベラーズが来てますんで、オリエンタルトラベラーズが来てますんで、40年していこうかなと思います、うん、オリエンタルトラベラーズ昨日発表されたんだよね。あ、そうなんだ。そうだから、これが来るの分かってたんだったら、ちょっと昨日もうこれ引いてなかった説ありますけども、ちょっと不足点と陽気狙いで、あとテンペストちょっとね、もう一体欲しいんで、その辺出たら嬉しいなっていうところで、不足点は僕一体持ってません。いつはまでしょうね前はあれか、そうか、まだハマったりはないのか。ヒーローズで一応ちょっと使い、太鼓を、まあ別にいなくてもいいかなって感じでしたね、うん、太鼓を。あとは不足点イラストいいからね。不足点ね、欲しいんだよね。ブーメランちょっと使いたい、やっぱり。いやでもね何でも言わんすよ俺は俺は言わないですよ、何も。なんかまあでも厳選までしてあげたからね、使いたくなるはずなんですけどね。うん、エメラルド、あと一応月齢も持ってないのか。月ちゃんマソが出てて、セオボも一体前出たと。トップ3出てないじゃん。トップ3出てない。あ、おどれか確定。トラベラーズの確定演奏熱くない？熱い。そんな多いか、割と。止まれ止まれ。止まったトップ3。うわ。久々なんか、こいついらないよね。かぶりいらないよね。バースト1じゃん。なんなら、3体持って15位になっちゃう。あそこ出なきゃムカつくな。うん、マジムカつくな。煽ってきてるこれ、ラックが。するか。オリエンタルトラベラーズはびっくりするよね、これ。何のためなんだろうね。一応ね、確かに不足点が来たとはいえど、うん、いやマジか。あ、あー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 、いや、いらないっすね、これは。すごかったな、マジで。オリエンタル、こいつの外れ感半端ないな、なんか。いや全部あれ全部全部外れ感。いやーマジブラフマンが超当たりに見えるぐらいの、なんか、うん、なんならブラフマンが一番強いですか。まあこいつはね、頑張れば強いって言えるんですよね。一応 YSEL だしね。でこれは重力ね。いきますよ、じゃあ最後。いやーだったらマジこっちのガチャではお面つけることないんですよね。あれ決まってたけどね。あ、そうだよね、うん、確かに確かにね、ベース反対島にいそうだけども確かに、これなんか、うん、そうだね。まあ、睡眠無謀っすよ、貴重な。やべえやべえ、ラックが上がったセオブとマソ、ラックが上がりました。セオブとマソのひどいっすね。もう上げたかったやつはデス、うん、あ、そっか、テンペストを唯一持ってるけど出ないって欲しかったんだよね。これピックとかないんですよね。これないね、そうだね、そうだよね。これピックあったらいいよね、こんなキャラいたら。なんか確かにあってもいいかなっていうのは、ね、もうちょっと増えたらいそう、出てきそうですけどね、うん、やっと初めて今回で顔モンスターが出てきたじゃないですか、うん、オリエンタルトラベラーズの、うん、看板にはなるよね、うん、看板モンスターが出てきて、この看板がね出てきて、こいつら卒業させよう不足点以外。確かに、うん、だって不足点と陽気比とテンペストだけでいいでしょ。正直不足点出た段階で前の3体正直出なくてもいいっていうのはある、ね、だからこれ通常ガチャでもいいレベルだよね、うん、マジか、うん、いや不足点がキャラスペック的にもイラスト的にもぶっ飛んでっかんな、うん、一体テンペストはもう遠目に見ると何回見てもアスカにしか見えない本当に。テンペストはね、こっちのイラストあんま好きじゃん、性能はいいけどあんま好きじゃないんで、うん、こっちがね結構ジョジョっぽくて好きだから、こっち。ああ、知らない俺でもなんか分かります。分かってない、ジョジョっぽいっていうの。こっちそうだね、これすごいそういうイメージがあるわ。で確かにかっこいい。レストレードと一緒にお気に入りにつけ、うん、入れたいんだよね、ジョジョってして。ろくなモンスター入ってないっすね。はい、というわけなんでね、うん、まあ、オリエンタルトラベラーズ結構、あれかな、もう毎月こんな感じで来るのかな。かもね、月末近くに来るのかもしんないですね、うん、もうこれととりあえず置いとくかみたいな、かぶって、うん、可能性あるから。サンジュラは抜けるよね、サンジュラル。なんでまあ、これでもいろんなソシャゲやってるけどね、俺ここにね、うん、ガチャいっぱいあるのマジ嫌いなんですよね。あ、そうなんだ。でも、オセロニアとかオセロニアやばいね、あれえぐい。確かに、でも基本なんかむっちゃあるよね、そう、その
分かんなくなるのは分かる。モンストコ多分すげえ少ない方、少ない方だし、うん、バナーがでかい。そう、他のガチャもう細くなったやつある。これ何なのみたいな。クエストバナーぐらい細いやつで情報量が少なくてどんぐらい厚いのか分かんないですよね。 それがいいのか。そうね、うん、それすげえある。あと詳細ないやつ、うん、3個でもうるさいもん本当に3個でもうるさい。確かにね。しかもこれでもね、確かにでもオリエンタルモンコレーズとかにしていいよだからマジで本当にそれでいいと思う、まあ、確かにな、うん、もうモンコレ入れちゃってそっちのピックのね、うん、幅を増やすのでもいい気がするね、うん、確かに。まあ、逆にねこっちいっぱい持ってこっちだけ持ってないってのがあったら、うん、まあ、こういう分かり方するのはね、うん、すごい嬉しいとは思うんだけど、まあ、あるに越したことはないんだけどね、うん、やっぱ新規さんとかそういうのでねどれ引いたらいいのって余計迷うと思うよ。これ今マジ一番迷うどうするこのガチャでさこれ引いてさここで西洋墓とか引いちゃったら新規さんが強いのかなっつって確かに。あ、まあでも汎用性は高いか、うん、いやないし絶対ないじゃんザナビューで変わりますよ確かに。だったら絶対ルシー引いた方がいいからな、うん、間違いない。なんなら鬼滅行った方がいいですよね、うん、なんなら鬼滅で義勇行った方がいいからな、うん、うん、まあ、はい、確かにもうそう考えるともうその同時に来ることが多くなったね昔に比べたら、ね、うん、そうだね。昔はやっぱ1種類だったよね、うん、本当に1種類の印象、うん、でもすごいのがやっぱ3個以上ピックアップとか覗いてね3個以上やっぱ増えたりしないんで。ああ確かに、うん、そんなガチャガチャみたいな感じはないよね常時なんかそういうのないもんね、うん、なんかねそういうちょっと素晴らしい、うん、ユーザーが分かってるからね引くべきか引かないべきかっていうのはね、うん、これはね。はい、というわけでまあ鳥獣前だしねモンコレとかも来てたりまだ鬼滅も来てるんで、うん、オリエンタルトラベルズなかなかあの引く人はいないかもしれないですけど一応不足点ねこれでしか出ないから、うん、引きましたよという人はあれ出ました、これ出ました、はい、ありましたらコメントお願いします。よろしくお願いします。いやまあでもオレンタルトラベラーズは本当まだ一回も引いたことないですって人はちゃんとよくお願いします。いそうで今回もゲーム大賞の方からお送りしました。不足点者失礼した。お願いします。ありがとうございました。チャンネル登録わかりますわかりますその君もなくなっちゃったからわかるよわかるよチャンネル登録チャンネル登録チャンネル登録ね、はい、していただければ、ね。